中継ね。さて仕事だ。悪党水産。中継ね。次はですね、大活躍。
分煙がお相手しよう。押してます。待ってる。今は聞こう。いずれまた戦場で武を競わん。私は聖祭、あなたの命運もここまで。やってやれ。ついえてはいない。そう思うとこの前に立つか。ならば撃つのみよ。見てけ、わしが真の三国武将ってやつや。撃つ。あんたは強えね。
平坦に必要な計算の訓練をしてきた。仲間と共に汗を流すことができた。皆さんとの修行、いい刺激になりました。なぜか炊事の時は火起こしばかり任されましたが、得意ですし、よしとしましょう。任せね。この長方が相手だ。覚悟決めろよな。ここは引くよりしゃあねえな。楽にしてあげる。私の邪魔をした人の顔を覚えておくの。諸葛一族の一人、諸葛光球だ。我が力を侮るなよ。尻尾を巻いて逃げるのが似合いだ。
しかない時もある。この私こそ英才の誉れ高き少子だ。その記憶に刻みつけておく。次にお会いした時はこうはいきませんよ。
るぜ。倍返しさせてもらうよ。任せね。信じていたようだ。
私が相手では物足りないかもしれませんね。私の負けですか。仕方ありません。きっと気迫の差ですから。次はもう一段階術を強化してみようか。戦場でまみえれば、すなわち戦うのみ。それの気が及ばなかったか。だがいずれは貴様を超えてみせよう。目に焼き付けるのに以上の集体がさらせぬ。引かせてもらおう。相手になるぞ。
われてやれ。任せとけ。極上の混沌を味わわせてやる。一気上げにだぜ。私が終わらせてやろう。ちょっと行けぜ。ここまで驚いた。次に会う時までその命預けておこう。お主の血だ。やってやれ。武器が測ってるわよ。プチプチ潰していこうだ。Thank you.